はい、どうも、年貢シューターと申します。今回も三国志 14PK 実況をやらせていただきます。前回負を増やしつつですね、孫権と同盟を結びました。これによって同盟状況、孫権20ヶ月、曹仁25ヶ月、曹植が16ヶ月というところ、曹植の同盟切れをちょっと待ってですね、攻め込みたいなんて思い描いておりますが、曹植がすでに切れている。ここでですね、ちょっと兵糧を貯めてですね、もう河北移住計画のつもりで行っちゃってもいいんじゃないかとね、私は思います。まあ、おそらく曹丕がですね、ハイエナ狙ってきますけども、まあ、どこでもハイエナは多分狙ってきますんで、北海以外は。なので状況によってはですね、河北行っちゃいたいと思いますね。距離で行けば劉備も行けるのかな。劉備の戦況次第ですが、結構劉備曹丕を押してますね。やっぱり武将が強いですからね。さてさて、今回こそどこかの都市に攻め込むなんていう突破口を見出せるのかなんて考えたらワクワクしますね。今日も楽しくゲームをやってまいりましょう。はい、もう毎回ですね、突破口を見出す、突破口を見出すと全然見出せませんね。我々いつの間にかですね、兵数は5万8000、あと1万2000でパンクしてしまう。その間に大規模になるなんてことはないですね。これはもう早く兵糧ですね、増やさないと。ていうか、こんなに兵持ってたらどんどん兵糧減ってきますよね。そして前回からですね、攻められてる火器ですね、これどうでしょう。炉毛9000、火器5000、さすがに城壁がね、耐えられないんじゃないかと。火やかまされましたね。うわ、ちょっとえげつないけど太子寺は行きました。劉備軍馬頭軍同盟延長。うわ、これどうなんだ。城兵の士気が結構減ってるのがあれですね、やばそうですね。いや、これ火費落ちたんじゃないですか。これはこの関東と三越、これも合流してしまうと落ちてしまいますね。それまでに旅毛が生きているともうほぼ終わり。そして孫権軍なんでしょうか。孫権まで言い出した。すみません、無理なんです。ほんとね、弱いと土地を取りたがるんですね。さて、これはどうにもならない。旅毛7000に三越3000、関東3000。うわー、これは無理かな。どうなんだろう。曹仁の使者、同じ土地ばっかりよこせ言いますね。これはいけません。おっと、これはどうなんだ。あ、城兵の士気ゼロだ。これは、いや、それはちょっと言い過ぎだ。もうなくなる。下手したらこのターンでね、落ちるなんてこともありえますよ。だ、全然攻撃が弱いですもん。誰かいるんだろう。小生、いや、これはもうダメだ。城兵が持たない。正社、あー、行ったな、これは行ったな。あ、次のターンか。劉都と師匠の同盟、そんなんね、合ってないようなもんですよ。火費残り1400人、あと200人ずつ減っていきますね。これは終わった。これで装飾兄さん、もう HP が 75%、 4分の3となってしまいました。牧羊もなんか危なそうな感じですね。ちょっと傭兵がね、下手なんですよね、装飾兄さんは。お勉強ばっかりしてるのかな。で、大将が装飾兄さん。これはちょっとまずい流れですね。もう本当にこれ、南皮とかに行くしかなくなっちゃう。いや、選択肢がないのはちょっとね、困りますね。ちょっと待ってください。孫権がやっぱ強いな。あれ、いつの間にか。劉備と切れてたんですね、同盟ね。あららららら、これ劉備軍終わったくさいですね。
ここなんか平坦切れてる張飛の親子。もういたずらにいたずらに兵を減らしている。あ、でもここはちょっと多いな。深夜は1万以上いる。でもちょっと無謀な攻めですね、これも。効果とか行きたいな。でももう行っちゃってるな。で、相変わらず物資がね、まだないんですね。兵糧が。もう外交のですね、影響がでかいですね。さて、我々ですね、この瀋陽の横、こちらもですね、姓がですね、取りに参りました。これで宋少領から4つ目、奪い取ったのでございま報す。告が。さて、ようやくですね、金8000、兵糧99000、なんとかですね、隣の都市に攻め込むぐらいの物資は入りましたね。もうちょっと兵糧欲しいですけどね。で、現在の状況、平原攻め込まれております。しかし、これは守れるでしょう。注目したのは牧羊ですね。ここさえ兵数減らしてくれれば、我々なんとかなる。牧羊に広げるっていうのはかなりね、いい作戦ですよ。一番いい一手です。追い詰めてですね、北海か平原。どっちがいいんでしょうね、これね。いやいやいや、まだやってもいないことを考えてはいけない。計画を進めてまいりましょう。さて、だいぶ進めましてね、10月上旬、物資結構たまりました。金は6000、兵糧13万。兵糧を増やすことに私たちは集中いたしまして、宗職残り同盟5ヶ月。宗職の5ヶ月を待つか。弱っている劉備。ここ狙っていくか。これ微妙なとこなんですよね。深夜はこの数だったら守れそう。で、効果もなんだかんだこれは、ああ、微妙だな。でもオール3000でしょ。どうだろう、守れそうな気がしますけどね。で、カツカツになったところ、行きたいなと思ってますが、もちろん、孫権のハイエナ来るでしょうけども、取れればですね、ここ結構安全ですから、周り同盟に囲まれてる。さらに深夜を取れればですね、もう丸々囲まれてる2都市が生まれるわけですね。ただ一つ懸念があるのは飛び地であるということ。飛び地というのはですね、ろくなことがない。孫権との同盟をずっと維持していかないといけないですね。宗師との戦い、この飛び地が結構きついことになるかもしれない。何にせよちょっと船をこぎ出してみますか。まずは官職からですね、やることたくさんございます。まず総攻撃以外、満潮か。満潮官職与えて、あともうその次は義父になっちゃうもんな。兵器持ってるのは誰なんでしょうね。義父持ってなかったかな。ちょっとわかんないな。はい、義父、あ、義父投石か。じゃあ義父の投石でいきましょう。兵器はもう義父以外にはないでしょうね。あと都市弁士、ここら辺はもう応援でいけますね。応援2つは心強い。あ、あと宗権もいいのか。応援だらけや。もうトリプル応援で迎えたいとこですね。もう先発出しましょう。もう孫権が落としそうだったら引き返せばね、いいですからね。ただすごい兵糧減りますよ。満潮雨金倉庫、弁士都市出せますね。いや、ちょっと怖いな。13万でも平坦の政策ないですからね、結構減りますね。怖っ。これマックスでいっちゃいます？角翼でいきましょうか。満潮は。で、飛矢だけ持ってればいいでしょう。で、雨金魚鱗。いや、雨金も角翼でいいかな。もうぬりぬりしながら行きましょう。で、この固有戦法ほんといらないんですよね。なし。突撃。ああ、もうろくな戦法がない雨金。
ちょっと待ってください。先方あげよう。結構ね、探索して見つけてましたから。ゲイハーができますね。あの混乱ってのもある。武器に意外と知力ある。72混乱でいいですね。ついでに装甲なんかも大丈夫ですか？ないですね。装甲はゲイハーですね。さあ改めて参りましょう。初めての都市制圧に向けて出陣だ。効果を攻めろ。我に続け。続け。いよいよ我々都市攻撃の出陣をいたしました。ここまで4年8ヶ月7ヶ月かなかかっております。というかルービーをなんとか滅亡させるとこまで行きたいんですが、もうこれは完全に運ですね。運というか多分無理だと思いますね。あのプレイヤーのいいようにはしてくれないんで。でその間におそらく装飾兄さん同盟切れてしまう。装飾兄さんもですね、もう絶賛攻められ中なんで、ここもなんとかですね、2頭を追うものと言いますが、なんとかしたいですね。さて次回どうなるでしょうか。こうご期待でございます。今回も最後までご視聴ありがとうございます。もしよろしければチャンネル登録、高評価お願いいたします。